はいどうも皆さん、こんにちは。行き過ぎ TV です。で、どうでもいいんですけど、父ちゃんでの準レギュラーのトムさんが、また1ヶ月くらい失踪しています。絶対に逃がすな。そして、逃げたでおなじみ、これまた準レギュラーの赤堀さんは、住所を僕は知ってるんですが、よくよく見てみたら、何県とは言わないんですが、めっちゃ治安の悪いところに住んでいました。なんか察しちゃいますね。そんなわけでいつも通りやっていくんですが、まず今日のショップでは、シミービグルというエモートが新発売されています。さらに、初代デッドプールコラボのアイテムたちが、164日ぶりに再販。ストレンジャーシングスのスキンやセットが211日ぶりの再販で、同じコラボだけどこのラップは234日ぶり、あとはこっちのラップが324日ぶりの再販と、まあまあレアなアイテムが結構あるので、ショップでアイテムを購入する際は忘れずにクリエイタースポート SHPO もよろしくお願いします。今はクリスポーすると無料報酬ももらえるので、ぜひやってみてください。次はそんな無料報酬関係の話がいくつかあるんですが、まず今日の13時から17時の間にランクアップが開催されています。まあもう何回目だよって感じなんですが、50ポイント稼ぐことで現在のランクの色が反映されるカサグライダーがもらえます。これはまだもらってない人はぜひもらってみてください。まあ50ポイントは適当に放置していれば終わるし、今回のはどうなんですが、確か埋めないでもいけたはずのため忘れずに参加してみてください。あとは毎回ひっそり始まってひっそり終わるでおなじみのリブートラリーが残り2日で終了します。今回は報酬として 1500Vbucks で販売されていたクラゲのグライダーの色違いがもらえるためかなりお得です。ちなみに今回のクエストはガチったら多分1日で終わるので、これも忘れずにやっておくと良さそうです。さらにちょっとこれはややこしいんで紹介しないでおこうと思ったんですが、一応今日 FNCS のグランドファイナルが開催され、公式配信を30分視聴することでこのバックアクセがもらえるはずなんですが、なんか配信によってはもらえなかったりとか、そもそも配信がなかったりとか、そういうこともあるのでちょっと不確定なんですが、一応もらえるっぽいので、まあ大会が始まったら配信がやってるか確認してみるのもありかもしれません。ちなみに配信の URL は覚えていたら固定コメントに貼っておきます。あと地味にパイレーツコラボが残り9日で終わってしまうため、ミニバトルバスもある関係上クエストも多いので、これもいろいろ早めにやっておいた方が良さそうです。僕はまだパスがここなんですけど終わる気がしません。そして今シーズンは今日入れて残り20日しかありません。ぶっ壊れた環境でプレイヤーを絶望させ、フォトナ YouTuber の再生数も破壊した地獄のシーズンがだいたい残り3週間で終わるわけです。これは救いです。ただそれ関係のチャレンジとかバトルバスのクエストも終わりが近いので、これもやっておいた方が良さそうです。次は話は変わって、新スキンとして今後ヘイブンのリメイクスキンが登場することが判明しました。このスキンはチャプター3シーズン1のバトルバススキンで、追加のクエストをクリアすることで大量の仮面をゲットできてスタイルが増えるというものになっていました。でヘイブンはエピックがコンセプトアートを公開していて、まず1枚目がこんな感じ。服装は結構似ているものもあるんですが、髪型や顔は実際のヘイブンとは大きく違っています。あとマスクもかなりバケモンっぽいです。そして2枚目のコンセプトがこれで、こっちはかなり実際のものに近づいていますよね。まあそんなわけでヘイブンの新スキンが来るということは、ワンチャンこういう過去のコンセプトが再利用されてそれっぽいスキンが来る可能性もあるかもしれません。でなんでヘイブンのリメイクスキンが来るのかというと、実はこのスキンはクロンボの仮面のスタイルを3つも持っていたり、確か NPC としてクロンボについて言及していたはずのため、まあなんかクロンボの関係者っぽいんですよね。で今後レゴモードにはクロンボがテーマの新シーズンがやってくるため、それつながりでこれの新スキンが登場すると考えればつりつまが合います。しかも今までのスキンよりももっとクロンボに寄ったデザインになっているかもしれません。ちなみにそんなレゴモードの新シーズンはおそらく次のアプデがある8月6日に来るんじゃないかと言われています。ただ本当に当初リークされていたロードマップの予定とは1ヶ月くらいずれているため、もしかしたら何かトラブルがあったのかもしれません。次は最新アプデで、なんとミュータントタートルズのコラボミシック武器や補給物資がクリエイティブに対応したらしいです。まあタートルズのミシックに関しては以前からクリエに対応するみたいなリークはあったので、それがついにって感じなんですが、もしかしたら今後エピックとズブズブのコラボをしているマーベルやスターウォーズなんかもそれ系のミシック武器などがクリエに対応するんじゃないかと噂になっています。まあコラボ系の武器はないよりはあった方が絶対いいので、これは楽しみですよね。ちなみにズブズブなマーベルとかスターウォーズ以外のコラボ武器や要素もクリエに来るんじゃないかと言われているんですが、もしかしたらマップコードを公開しているマップでは使えないとか収益化した場合、その中から使用量を捉えるんじゃないかとも予想されています。まあ実際使用量を捉えたりすると誰もそんなマップは作らなそうですよね。ちなみに使用量で思い出したんですが、先日とあるフリー BGM を使っていた当チャンネルの過去動画34本に対して海外で著作権詐欺をしている団体から権利の主張されて収益を奪われました。でもちろん異議申し立てをして、その結果なんと34本中3本は撤回されたんですが、残りの31本はなぜか突然現れた極悪企業ジャスラック様から権利の主張を再びされ、収益は剥奪されたままになっています。もう訳が分かりません。まあこういうことが起きて不快だから当チャンネルは過去動画を消しています。基本的に残していてもいいことが一つもありません。次はエピックが今後のコラボの計画を立てる
ために一部のプレイヤーに向けて、この中で興味のあるものや見たこと、聞いたことのあるものはどれですかというアンケートを送信していました。まあ量がめちゃくちゃ多いので、皆さんが知ってそうなものや興味深いものだけ言及していくんですが、まずは映画部門だとスターウォーズとかドラゴンボールに始まり、いつかコラボしそうな DC のスーサイドスクワットやモンスターズインクなどがありました。次はテレビ番組部門がこんな感じで、ワンパンマンや僕がめちゃくちゃ好きな東京グールなどがありました。次はキャラクターに関するもので、ディズニーのミニーマウスやいつかコラボしそうと言われているソニック、それとハリーポッターに登場するダイアゴン横丁が入っているんですが、これは指名のためなんでここに入っているかは分かりません。まあもしかしたらそういうロケーションが来るとかするのかもしれないです。ちなみに僕はここ数日ハリーポッターの映画全8作をプライムビデオで見ていたんですが、めちゃくちゃ面白かったです。皆さんもぜひこの夏に見てみてください。次はアニメや漫画のキャラクターについてなんですが、ここでは呪術廻戦の東堂とか異世界のデッドプールことキッドプール、あとはブリーチのキャラである黒崎一護もいるので、もしかしたら次のジャンプコラボはブリーチかもしれません。あとは今回のリストには入ってないんですが、以前入っていた鬼滅もワンチャンありそうです。次はゲーム部門でデッドバイデイライトやスマブラ、ペルソナ、マリオブラザーズ、グラセフ、僕も昔ちょっとやっていたブロスタなどがあります。まあいつかこれ系のコラボも来るかもしれません。あとはブランドとか企業に関してのリストがこんな感じで、 NASA とのコラボは特に面白そうです。魔改造された宇宙服のスキンとかが来そうですよね。でまだまだって紹介がだるいのでちょっと端折っていくんですが、これが海外の有名人部門のリストになっていて、こっちが音楽アーティストに関するリストになっています。興味深いのは以前も入っていた初音ミクやフォトナデキンと噂のトラビスが入っていることです。最後はゲームに登場するキャラのリストになっています。ところどころフォトナのキャラがいるのは不思議ですよね。これで人気だったらリメイクスキンが増えたりとかするのかもしれません。でこの他にもシンプルにこのコラボに興味があるかという説問があって、その中にはゴジラとか、なんとライバル系のエイペックスも入っていたみたいです。そのわけでエピックが今後のコラボのために一部のプレイヤーに聞いたアンケートのリストを紹介したんですが、感想としてはこんなに長いアンケートは答えられません。無人島に漂着して世界一やることがないとかじゃないとできません。ただ真面目な感想としては、実際こういうアンケートの中からコラボが実装されたものも多いので今後に期待という感じです。そのわけで皆さんもこのリストの中にコラボしてほしいものがあった人はぜひコメント欄で教えてください。最後にこういった情報をいくつか紹介していくんですが、最新アンプデからトニー・スタークのスキンのスタイルがバグっていて、なぜかドゥームのアイコンになることがあったりするみたいです。これはもしかしたら今後トニー・スタークのスキンに何らかの変更が予定されていて、そのせいでバグってしまったのかもしれません。でそんなドゥームについて、今後マーベルがドゥームをメインとした新たな映画の制作を決定し、なんとその映画をドナマスの転職先として話題のルッソ兄弟の会社が作ることが分かりました。フォトナでも次のシーズンはドゥームがメインになっていて、新しい映画もドナマスが関与をするということで、何かフォトナとつながりがあるかもしれません。さらにデッドプールとウルヴァリンを合体させたスキンも海外で話題になっていました。まあこれはこれでありですね。